はい、ランクマン、軍需工場です。最近軍需多くないですか？気のせい？いや、いたね、今。いた？誰かいた。ハンターピエロですね。フィンガープシェルの関係です。ピエロはね、ダッシュが本当に超いい。あれ、逃げれないんですけど、逃げれる人います？脳回復ないっすかな。無駄にカメラをくるくるしちゃう。あそこにいる。今の記録の関係じゃないですか。脳回復。ちょっと近づいてみましょう。あ、てかちょうど。これは。いや、タイミング悪かったかな。びっくりした。もう恐怖は私。先輩。お、完璧なところに。みんな向こうにいるんですかね。いいちゃんが。とりあえず、やってしまって、ここでようやく初のラボです。ラボです。ラボです。これは